僕らまたそれぞれの道をさ歩み始めたのさ。その先にある交差点でまた会えたら、その時は二人で長い長い話を夜が明けるまで語り明かしたいね。今はグッバイ片道の人生に出会いという宝物、これからの長い旅に思い出という贈り物、夢を握り